新年度の半袖の時に説明したんだけど、それはジュリを表すというか、ワクワクドキドキ表したマークになってます。かわいいでしょ。下にはね、ジュリのアットマークのところとハングルリワードさんのマークが入ってます。かわいい。これはちなみに XL にして1着目どんどん着ていきます。さんとジュリのコラボマークになってます。かわいい。なんかグリーンあんま着ないんだけどさ、だからこそ選んでみた。え、かわいくない？爽やかで、なんかポップな感じが好きな人マジでおすすめです。この中で一番派手かも。派手にしたい人です。であとね、 XL だとね、ジュリは萌え袖っていうか袖が長めなのもかわいい。袖まくっても全然いける。かわいくない？インスタでもかわいいです。かわいい。じゃあ2目です。グリーン。S なんだよね。 S だからちょっとちっちゃいかもしれないんだけど、これは白になってます。デザインが、ロゴのデザインがしてる。かわいくない？え、水色にこの色めっちゃかわいいんだよね。ほら、全然 S になるだけで全然イメージ変わらなくない？これ結構ここがフィットしてるっていうか、XL とは全然サイズ感、まあ、当たり前だけど違って、かわいい。ピタッとしてる。かわいい。色がめっちゃかわいくない？髪色となんかマッチしてて、ジュリは結構それお気に入りの。かわいい。これと同じくらいお気に入りの色がツイキル。これなんだけど、チャコールカラーで、茶色とさ黒っていうのがめっちゃかわいくない？ツイキルの L だね。さっきの一番最初のが XL で、これが S で、これが L です。サイズ感も見てもらえたらな。ここもめっちゃ可愛くない？チャコールに黒とピンクのロゴ、めっちゃ可愛い。刺繍も超可愛いです。めっちゃ可愛くない？これ L なんだけど可愛い。なんかダンサーっぽい。あの概要欄に貼ってあるウェブマスクだと、この下にロングスカートが履いてみたりしてるんだけど、結構ねカジュアルな服装にも合うかな。かわいい。これ結構お気に入り。これ今 L サイズなんだけど、 L も結構それ長めかな。ジュリー手長いんだけど手長いんだけどそれでもこんな感じ。え、かわいい。かわいくない？これ結構お気に入りです。おすすめのカラーです。こういう感じで着てもかわいいな。え、かわいくない？ほら、え、かわいいじゃん。かわいい。ワンピースっぽく着るのもかわいい。黒のロゴが入ったで、袖がこれ。え、かわいい。このカボット感がかわいくない？この白にこの黒のロゴがめっちゃかわいい。刺繍になってるからちゃんとしてる感がある。パッと見どこかわかんなくない？わかる？わかんないよね。かわいくない？これお気に入りだね。かわいいし、なんかこうやってワンピースっぽく着るのも全然いいんだけど、爽やかに着たいんだったらデニム着てみようか。かわいくない？ラフさを残しつつ、かわいい。かわいい、かわいい。これ白結構いいね。白着やすそう。ほら、ロゴが超かわいい。あれ、もう全部着た？黒着たっけ？あれ、黒着たっけ？あれ黒着てなかったよ。黒着てみよう。え、かわいい。
ガルができちゃって可愛くない？デカメガネとかでもいいし、可愛くない？黒はすごい定番カラーだから着やすい。可愛いね。これ全部 XL、 後半は XL なんだけど可愛い。全部お気に入りなんだけど、チャコール好きなんだよね。ポップで行きたいんだったらグリーンだし、これはなんか落ち着いてる感じもするやつ。全部好き。一応5色展開になってるので、これが黒のロゴなのも可愛い。こっちは白で、青と白はもう最高。このグリーンと黒もめっちゃいい。個人的にはこのチャコールの色もめっちゃ好きなんだよね。こう茶色っぽいのにこの感じ、一瞬誰の T シャツか分かんないようなデザインしたくて、なんか順位のコッパーンってつけちゃってもいいんだけど恥ずかしいから、この一瞬何の服だろうってぐらいのデザインにしました。5色あります。半袖も5色あるので、もうちょっとどれがいいかなってもうみんな迷っちゃって、これもロゴが白とチャコールとあとグリーンが黒のロゴになってて、これが白です。こうやってこれが全部可愛いな。迷っちゃうんですけど、みんなどれが一番可愛いかコメントしてください。これから夏になるから、まあ、ちょっとロンティー着るのは減っちゃうかもしれないけど、まあお家の中で着たり、普通に日焼けしないしロンティーだとあとは夏が終わってちょっと風が強くなってきたり寒くなってきたり着れるので、ぜひ概要欄からチェックしてみてください。以上、みおじりでした。買ったよっていう時はぜひね、あの DM とかコメントで報告待ってます。チャンネル登録とグッドボタンとコメントしてね。またね。以上、みおじりでした。バイバイ。It's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I just want to take some time. I want to feel okay, alright. I feel so anxious. リワードとは笑顔です。